いい眺めだ。前よりもっといいよね。また会えたらって思ったから。アルキビアです。アテナイの外で何してる？僕みたいな人はいつも多忙なのさ。あらゆる港に船を止めてるんだもの。ああそうだろうな。景色だけが目当てじゃないなら頼みがあるんだ。この小包は絶対に正しい受け取り人に届けたい。差出人は僕じゃなくディオドロスという男さ。構わないが、こんな小さな箱だけか。大きさだけで判断しない。小さいことが極めて大きな影響を与えることもあるんだ。あんたの小包じゃないんだろ？なぜ持ってるんだ？ただ僕に回ってきただけ。ディオドロスに頼まれたの。今あなたに頼んでるみたい。ディオドロスはなぜ自分で届けない？好奇心旺盛な人。答えがいつもあるわけじゃない。物事がただあるだけってこともね。たくさん旅をしたんだろ。どこが一番好みだ？おーや、個人的な質問かい？面白い。世界は美しい場所で溢れてる。好きを選ぶのはひいきの下手いらを選ぶのに似てるね。選んでもいいけど、答えは気分次第で変わる。わかった。誰に渡せばいい？コリンティア軍の砦近くにいるバルダスって男だよ。彼は軍の強力な財産さ。あんたからだと言えばいいか？はあ、違う、ディオドロス。忘れないで、ディオドロスから。見つからないようにしよう。何でもなかった。
Thank you.
you
俺の傭兵じゃないな。何の用だ？あんた宛てだ。見せろ。何かの冗談か？あれの鋳物じゃないか？なんだ？お前の妻テリアへ私が恋しい時のために？おい、これは誰からだ？ディオドロスを知ってるか？ディオドロス？己、ただじゃおかないぞ。やつの部下をぶっ殺して船をめちゃくちゃにしてやる。テリアとのことを後悔するがいい。みんな警戒してるな。あなたが懐かしくなり始めてた。それで小包は届けたかい？バルダスに話したらディオドロスを殺すと息巻いてたぞ。私もまさかそのあれだとは思わなかった。想定外で楽しかったでしょ。欲しかったらもう一つあなたに作ってやる。もう一つ？まさか。ああ、あれは僕の何だよ。すごかったでしょ？ディオドロスを追い払いたかったのさ。うまくいった。時々自分に感心するよ。言ってろよ。体で話をするのはどう？僕の鋳物を見たとき、あなたもそれを考えたはずだよ。ここ？神々の前で？供物を捧げよ。神々が止めに入るのを見てみたい。むしろ見物したがるかもね。神々も楽しいんだだろうな。はあ、本当だよ。すぐにでも再演してあげたいな。
μεγαλώνει με και φωλιώνει με φωνία.